お元気ですか、ボクシュミです。今回は BBM 北海道日本ハムファイターズベースボールカード2023開封動画2回目後編の2パックやっていきたいと思います。それではね、早速やっていきたいと思います。まずはですね、後編の1パック目でございます。で、上沢直行投手のカードでございます。浅間大輝外野手の左でございます。2袋目でございます。上沢直行投手のカードでございます。で、伊藤大海投手のカードでございます。宮内春樹投手のキラーでございます。3袋目でございます。上川畑大吾内野手のカードでございます。で、上原健太投手のキラでございます。万波中正外野手のカードでございます。4袋目でございます。石井和成内野手でございます。あとノーマルでございます。で、矢沢浩太投手兼外野手のカードでございまして、こちらですね、加藤豪介内野手の限定カードでございます。わかりますでしょうかね。こう動かすと、丸ね、虹色の丸がね、これポツポツとね浮き上がる、仕組みとなっております。こちらが限定カードでございまして、150分の125でございます。で、続けていきます。磯畑亮太外野手のキラーでございます。今川優馬外野手のカードでございます。5袋目でございます。ちょっと映像がねぼやけてしまいますが、ご了承ください。
辰幸太投手の犠打でございます。6袋目でございます。加藤豪介内野手のカードでございます。加藤豪介、内野手の木田でございます。7袋目でございます。失礼しました。伊藤博文投手のね、カードでございます。失礼いたしました。伏見トライ捕手のこれカードでございます。失礼いたしました。8袋目でございます。でこちらがですね、矢澤宏太、投手兼外野手の、カードでございます。でこちらがですね、伏見トライ捕手の、カードでございます。ちょっとまたね、映像がねぼやけておりますが、ご了承ください。野村勇希内野手のカードでございます。キラでございます。でラストの、9パック目でございます。北山紘輝投手のカードでございます。で、これはアレス・メンディ・アルカンタラ内野手のキラでございます。はい、以上でございます。 BBM 北海道日本ハムファイターズベースボールカード2023開封動画、後編の9パック終わりたいと思います。またね、カードね、あのボックス買いました。これで11月はね、開封動画は、終わりたいと思います。で、またね、先週からライブを再開しました。毎週金曜日、14時からね、1時間弱ライブやっておりますので、よろしくお願いいたします。また、メンバーシップ限定ではよりマニアックな開封動画を出しておりますので、興味のある方はぜひ見に来てください。はい、
以上でございます。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録をするかしないかは皆様にお任せいたします。ありがとうございました。